巨人、原監督サメ男パーラ抹消に、胸中、やっぱり膝が痛いんだってさ。巨人のヘラルド・パーラ外野手、33、が13日、右膝痛が癒えないため再び出場選手登録を抹消された。8月中旬に同箇所の違和感を発症し、治療を経て約1ヶ月後の9月18日に一軍、復帰したが、完治には至っておらず、5日後に再度抹消。万全を期して、今月8日に昇格したものの、やはり本調子には戻っておらず、3度目の再調整が決まった。原辰徳監督は、やっぱり膝が痛いんだって。痛いって言った選手を使ったことはない。なぜならば、選手には将来がある。それで、もし選手寿命が短くなるようなことをしたらいけないと抹消の理由を説明した。今後の選手生命を気遣う親心も見せた。一方で、長く、戦列から離れ、治療のために多くの時間を与えてきた指揮官としては、複雑な思いもある。最後には、まあ、本人も苦しんでるみたいと乾いつつも、2ヶ月やったけどね、とぽつり。パーラは故障の影響もあり、来日1年目の今季は47試合の出場に、とどまり、打率2割6分7厘、4本塁打、13打点の成績。また、ダイソーの切り札、増田大輝内野手も抹消となり、ロッテからトレード加入した、勝木和也内野手と吉川大育内野手がそれぞれ昇格した。